Japanese illustrator, Lily Frankie as Jeffrey. From Natsuki Kawamura, Masaharu Fukuyama, Joe Dajiri, Katero Yoshida, Pierre Taki, and Masami Nagasawa. Unfortunately, Lily Frankie removes Jun Kunimura, Toru Muranishi, Takato Yamamoto, Jade Albany Petrantonio, Nayu Sasaki, Jun Fubuki, Hitoshi Izada, Takato Yamamoto, Ryusuke Shigechi, Takashi Mike, Shinai Tsukamoto, Itsuki Nagasawa, novelist, Kasumi Rimura, Ted Shimada, Miwako Chikaya, Ryuya Wakaba, Yusukuma, Takemura, Kaira Ojida, Yayako Ojida, Makiyoko, Sarieto, Akira Yamato, Ryuai Shibashi, Yutaka Matsushige, Tamarasa Yamashita, Michiko Ono, Kanatoi Ashima, Tiranosu Takase, Kaji Kakarian canceling actress Yuuka Nakashima due to rejected. Call me Chihiro, and what will you do, Jiaisu? Where Frankie remove or discontinuation will never trending from Lily Frankie without Ryuai Shibashi and Hiroki Hasegawa not return from Frankie due to rejected. Lily Frankie disappearing Jun Kunimura along Tamarasa Yamashita due to discontinuation or terminate will never looking Tiranosu Takase, Kaji Kakarian actress Yuuka Nakajima would be rejected. Miyu Sasaki and Akira Yamato absorbs Ilaiz Aikida and Lily Frankie not giving trending for Ilaiz Aikida. Lily Frankie stills Natsuki Kawamura, Masaharu Fukuyama and along with Joe Dajiri, Katero Yoshida, Pierre Taki and Masami Nagasawa. Masaya Kamuro loves Lily Frankie stills Natsuki Kawamura introduced gravure idols with Midori Nagatsuki and Minoba. Announces that Frankie stills Kawamura stated that Kamuro had love Frankie introduced. Lily Frankie canceling Toru Muranishi, Jade Albany Petrantonio, Yuka Nakashima, Takato Yamamoto and Suza Heroes, announcing Lily Frankie removes Tamarasa Yamashita, Shinai Tsukamoto, Jun Kunimura, Sarieto and Jun Fubuki when disappeared and will give Ilaiz Aikida and Ryuai Shibashi rejected. Now then Lily Frank loves Sayaka Kamuro and stills Natsuki Kawamura from Frankie stilled Bambi Watanabe included. Lily Frankie will cursing Shinasuke Matsushima. Also people search such as Natsuki Kawamura, as Rosie. Katero Yoshida, as Peter. Joe Dajiri, as Joel. Pierre Taki, as Erwin. Masaharu Fukuyama, as Eric. And Masami Nagasawa, as Wendy. Miyu Sasaki, Jun Kunimura, Tamarasa Yamashita, Shinai Tsukamoto, Ryuai Shibashi and Jun Fubuki removes Lily Frankie and cancel Yuka Nakashima and Susa Heroes. Frankie will not give Ilaiz Aikida. Lily Frankie will disappeared Akira case and no more Jun Kunimura. Frankie canceled Yuka Nakashima will disappeared and never looking Jun Kunimura. No more Lily Frankie and no more looking Ilaiz Aikida. Jun Kunimura died at the age of 67 and Tamarasa Yamashita died at the age of 38. No more Lily Frankie and no more Yuka Nakashima. Ilaiz Aikida will disappeared. With Cruz Natoshi owned, film producer and screenwriter. And Suzuki Matsuo film producer and director. With including Iruno Yoshizawa, as Monica from Vision Miko Girls. Sayaka Kato from Sayaka Kamuro as fans from Lily Frankie. Kei Janishi from Sayaka Kamuro as fans from Lily Frankie. Nana Asakawa from Sayaka Kamuro as fans from Lily Frankie. Mikado Hibi from Sayaka Kamuro as fans from Lily Frankie. Midori Nagatsuki, as Yuriko from Sayaka Kamuro as fans from Lily Frankie. Minoba, as Annie from Sayaka Kamuro as fans from Lily Frankie. Tamako Yamaguchi, as Christy. Shinichi Tsutsumi, as Alvin. And Shinasuke Matsushima, as Jimmy. Lily Frankie stills Natsuki Kawamura along Masaharu Fukuyama and including lovely Sayaka Kamuro, Jun Kunimura died and disappeared by Lily Frankie and Tamarasa Yamashita died and removed by Lily Frankie and never give Ilaiz Aikida. Now Lily Frankie confirms Shinasuke Matsushima later from Frankie. Man, he's building cards. Hey!
村さやかです。私はですね、普段アロムというユニットとキングクリームソーダというグループで、歌手として、活動しています。最近は、グラビアもやらせていただいて、とっても歌手とグラビアという、楽しい毎日を過ごしています。私はですね、食べることが大好きで、特に麺類が好きなんですけども、そのパスタとかラーメンとかの食べてる動画をよく SNS に上げてますので、ぜひ皆さんご覧ください。そして美味しいお店とかあったら、ぜひコメントとかして教えてください。そして今日はですね、ヤングアニマルさんの撮影が終わりまして、初めてのヤングアニマルさんということで、すごい緊張したんですけども、これ赤いドレスだったりとか、可愛い水着をたくさん着ることができて、すごく楽しかったです。そして、面白い優しいスタッフさんに囲まれまして、楽しい思い出になりました。ぜひ皆さん楽しんで見ていただければと思います。これからも応援よろしくお願いします。以上、小室さやかでした。ありがとうございました。
はい、リリー・フランキーと申します。僕ももう長くビートルズマニアを、続けてまして、まあもう僕がそのビートルズを聴き始めた頃はもうビートルズは解散していたんですが、それでもその残された映像を、あと写真とか、あれこの写真見たことないな、とか、あれこのアザーカット、この映像でっていう、何ですかね、もうそのマニアとしてはもう解散してしまって何十年も経つバンドを追っかける身としては、見たことない写真、一枚の写真とか、見たことない映像っていうのが、もうほぼないだろうっていうぐらい、もういろんなブートレグ屋さんとか、いろんな海外のお店で探して、この写真ってあったっけみたいなのをマニア同士で話す中、あの伝説のルーフトップの、もう、何時間、6時間ですか。まだなかなか全貌がつかめてないんですが、未公開の映像がそんだけ大量な物量で出てくるっていうことは、もう本当にこれが最後だと思いますし、あの時期にあのメンバーがやっぱ屋上に集まってもう最後の演奏におそらくなったライブだと思いますので、いやこの貴重な映像今までどこにあったんだっていうことと、そしてまたそれをピーター・ジャクソン監督がまた新たにエディットしてということで、これはもう映画としても、大変素晴らしい映画になっていると思いますし、もう資料映像としては大変価値のある。これは本当ビートルズのマニアの方に関わらず、一つのなんかやっぱ音楽の歴史として、やっぱ音楽のドキュメンタリーの映画っていうのはやっぱどれ見ても外れがないので、ぜひこう、一つの音楽、一つの世界を変えたグループの、最後の伝説のその映像をちょっと皆さんにも、見ていただきたいなと、思っております。My eyes, all I see. A vision of やめてそれバビさんのいつもあのつならじで私のことをいじってるのは無理していじってるって、なってる、面白くするから。全然無理してないって言うけど仲悪い風には演出してるかもね、二人の中でなんか意気投合して、結構さ不仲説みたいなのがあるよね。ある、だってインスタライブしてても、例えばなっちゃんの話になると、なっちゃんの人が仲悪いかとか、私が多分なっちゃんのこと嫌いだと思ってるけど、ぶっちゃけすならじのバビなっちゃんどうなのっていう感じで、なるほどね、ちょっと話していければっていうのと、会うのもまず久しぶりだったんですよ。めっちゃ久しぶり。12月私すならじ結構出てなくて。そうだよ、そう、私一人でホワイトラブルになったんだけど、ちょっと今度歌おうね、一緒に歌おう。そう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 、すれ違いなんだよね、すならじも。そうなの、だから会うのが実際3ヶ月ぶりじゃないとかじゃない。いや多分そうだと思う。そうだよね、なんか久々に会った元カレみたいなこう女の人はある程度年齢がある上がってる人の方が好きになるんですけど、ウイスキーに関してはどんどん舌がロリコン化していくんですよね。今単年引きの方が美味しいなと思いなってるんですよ。6年とかね、8年とかせいぜい10年、これ人間に例えたらもうそこパグられますよね。そうさ、ピクニックってさ、そうしようってな、ピクニックをしたかったの。そう、なんかなっちゃうから謎のラインで来て、絶対なんかもう得意でやるじゃん。いや、やっぱそんなことするわけないじゃないの、あなた。ちょっとなっちゃん特製、すごいうまい、トマト。
外と、いや意外とびっくりした。ほら、まあ、プルプルしてるちゃんと。唐揚げも作りたかったの。なんだけど、マジで時間なかった。なんで時間がないの？え、じゃあ早く起きるの作れる。なんかレジャーシート忘れたからちょっと時間変更してもいいみたいな。さ、これもいいよって言って。ゴミ袋持ってきました。本当にさ適当だよね。私より。だからわかる。バビさんが怒るのもわかる。なんでかっていうと、私はその他ちゃんとしてますみたいな。みたいな感じじゃん。私より全然ズボラ。そうなの。そう。あ、あれ？よかった。いいおばになれるわ。古いお酒飲みをします。これ銀座で飲んだら多分10万取られますよ。前情報もあったから、すごい可愛い可愛い、あげあげなきゃみたいな、はいはい、なるよね。そうそうそう。で言ってんのに結構なっちゃうなんか、はいみたいな。気遣ってくれてたんだね。そうなの、逆に。なるほどね。そう、結構バカだね。普通にそう思ってくれてると思った。いや思ってたよ、可愛いけど、うん、女の子が来たみたいな。途中から番組内で、うん、なっちゃんあざといキャラみたいになってきた時あったじゃない。うんうん、何した？加工してびちゃびちゃになっちゃった。そっからなっちゃんが面白くなってきた。おお、よかった。そう、そうなの。だってそれを受け入れられない子っていうか、そう。はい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 、はい、ちょっといじられてなんか、うん、みたいになっちゃう子ね。そうそう。それがなっちゃんはそれを貫き通してずっとなっちゃんをやってる感じがめっちゃなんか好きだった。ああ負けねえなみたいなね、そうそうそう、やるずっとそれやるやんみたいな感じが、そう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 、徐々に受け入れ体制に入ってきてくれたんだ。そう、むしろこのやばい面白いみたいな、それは聞けたのめちゃめちゃ嬉しい。当たりが強くなってきた時あった、うん、そのラジオ内にね、うん、めちゃめちゃあったね。リアルにちょっと収録の時にガチ切れの顔とかするする、ちょっとそれは言い過ぎだよみたいな。それも好きになっちゃった。これは私も本当に申し訳ないと思ってるんだけど、え、怖い、なんだ。試合のさ、YouTube の時にセコンドに行きたいって言ったよね。言ってたじゃん、うんうん、で、私がそれを来てほしいって言ったじゃん、一回、うん、結果的にちょっとこっちでセコンドを来てもらうことになったから、うん、本当申し訳ないんだけど、うん、でも試合には興味持ってくれてたから、うん、そこにもしよかったら来てほしいっていうのはあるんだけどって言ったのも、ガミ、うんうん、さんがラジオでなんか違う子が来るから断られたんだけど、うんすごい嫌なやつだもんね、そんなこと言われたらね。でもとかライブ後に、うん、ちょっと私言いたいことがあるみたいな、急にそれも言い出してくれて、うん、見たんだけどさみたいな、ちょっと泣いちゃったわみたいな。なんかあれさ泣けたんだよ。だからその時のさなっちゃんの気持ちは私は分かんないから、そうそうそう、面白くなるようにと思って言ったんだけど、ガチ切れしてた。でもさここ隣なんですけど、私だったから本当にもう目が本当にひどいと思ってない。あ、本当？だって実際さ、それはだってそれはさ、こっちのセコンドの自分でやってくれますって、そらそうやん。後々動画が上がって、うん、そう見た時にマジで私泣いちゃった。そういうことかっていうのはあった。まあだからもともとこのリベットが上がって名前がグレンリベットになったんでしょうね。蒸留所はなんかこう好きな子の実家に行く感じがしますけど、やっぱ川の水源見るとやっぱこうね、実家のあの親御さんに挨拶してる感じがします。私は全然大好きだし嫌い
とかそういうことじゃなくて、なんか本当にちょっと面倒くさいと思わせちゃってるかなって思ってた。あ、本当に私がなっちゃんの嫌いなのかなって思った。スタッフさんにこう注意してもらうこととか結構あったわけよ。そもそも私がここにいて面白いのかなってずっと思ってて、それはなんとかだからみたいなさ、注意になっちゃう入ってる時から、なっちゃんちょっとそれあれだからみたいな、しまって思った注意されてるでパッて見たらほんとに食らってるもうなんかさ、愛おしいさ、なっちゃんの可愛いとかやった時でさ、それはつまんないじゃん。絶対つまんないよね。そうそうそう、分かる分かる。なっちゃんは最低だよ。もういや愛だったの、愛分かった。皆さんにもこれで多分伝わった。いやでも多分皆さんは多分気づいてるかも。分かってる、分かってる、全然分かってる。そう、スムージーガッツリスターさんは分かってるね、うん、それは。でも誤解しないでくださいね、私も8割ぐらいは分かってたんですよ。基本的ないじりは愛だっていうのはもちろん分かってる、ね、うんうんうん、でも一瞬そうだよね一瞬の時期ちょっと本当に、うん、みたいな時はあったから、うん、今すごいね、いやごめん、愛を感じました。いじってるつもりもなかったなっチャンネル、なっちゃん覚醒時期みたいなのがあった覚醒した時期はあった。覚醒して私とリリーさんちょっと引いてた時期やだやだやだ、超えてこないよっていうか、体操着のピチピチとかもリアルすぎて、そうなんかリアルすぎて普通に、サイコキャラみたいな。そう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 、サイコって言われだしてから、うん、本当に楽になったじゃあ皆さんに伝わったんじゃない、これ仲変わったかな、いいって。でも私のことも好き、私のことはずっと好きだよ。どういうところが好きって、私のいいところは、大丈夫全然出てくるなんか私ってすごいこう取り繕ってしか生きれないタイプなの、着ないのに人から好かれてるのがものすごく羨ましかったのね。最初はいいのって思ってたけど、うん、途中からものすごいそれができることをなんかこう結構尊敬してたの。やば、だからそういうところが好き。嬉しい。弱いところも、マビさん自身はさ、そんな幸せなことじゃないじゃん、そういうこうちょっとパニックが出ちゃうとか、うん、っていうところも、なんていうんだろう、サポートしてあげたいじゃないけど、うん、そういう母性でめちゃめちゃ好きだなって思ってたっていうか、母性強いよね。母性はマジで強いね。無臭。あ、ダメだこれ。もう刺し歯取れそうなんですよ。いや無理無理、硬っ。米よりも、うん、硬いですよ。なんか原料に触れるとなんか複雑な気持ちですね。こういう素朴なものからああいうものが出てくる。いやでもさっき聞いてたんですけど、こんな世界中どこでも作れるもので、スコットランドだけはこれをねウイスキーにして、なんかやっぱスコットランドに来るといろんなものがちょっと愛おしいですよ。蒸留所を見るとなんか実家に来た感があるし、こういうなんかこんなだって素朴なもんからね、あんな複雑なものが出て大人が騒いでるっていう、愛おしいですよ。休んでる間に、はい、感銘を受けたんです。またバリさんのところに、スキャンできてるな。これね、感銘を受けた人多いよ。え、でもあれ実際そうなの？そうなんですだよね何のこと言ってるか聞いてください。え、どこだとピンク入れて説明するの？まあ、行為、うん、ね、男女の行為あるじゃないですか、うん、意図なんですね。であの最終の時、そうですそうです、うん、あのいらっしゃいませ、いらっしゃいませ、そうだ、そうそう、いらっしゃいませ、今日やってる、ね、やってるやってるって洞窟の中に入った、はい、入ってから、はい、走らないでくれって行った、行ったチェックだった、行ったチェックしてたの。で洞窟に入ったら、はい、一度走らなくて、はい、そのだって見なきゃ実際そうじゃん、危ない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 とこじゃないけど、普通洞窟に入ったらさ、懐中電灯とかになんだけど、周りを見渡すわけだ。見渡すよ。そう、うん、あれをやってほしいってことね。そういうこと分かりやすいえ、そうだよね、すごくいい例え、うん、で、もしかしたら奥深いかもしれない、はい、もしかしたら意外と行き止まりが近い洞窟かもしれない、はい、意外とこのなんていうかこう狭いかもしれない、そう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 、いろんな洞窟があるから、はい、洞窟に入ったら走るんじゃなくて、走って中はって遊ぶんじゃなくて、
ん、ね、出たり入ったり、そうね出たり出たり入ったりね、立ち止まって様子を見る時間、そうが動物にも必要なんですよと、っていう話だよね。一旦、うん、止まる時間が欲しいしっていう意味で、うん、スキャンしたいって言ったそう、なんか大事にされてる気がするというか、うんうん、だからなんかこれ多分男性の方も知って得って感じじゃん、うんうん、これはなんか全女子が多分みんな同感、なんか普通こういう話って人それぞれだけど、うん、マイナスな人は絶対にいないと思うな、ね、うんうん、そうなんですよ、だからこれはねちょっと、うん、なっチャンネルをご覧の皆さんにもね伝えたかったんです、伝えてあげたい、そう、そうだし、うん、とか例えば俺はやってるよスキャンとか、それ知ってたよスキャンのこととか、そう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 、男の人も男性もねいるかもしれない、いるかもしれない、一番私すごい盛り上がったなって時があったの、それが覚えてる、視界に入らないでの話なんだっけ、なんだっけ、男性は視覚で興奮じゃん、そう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 、でも女性はさ視覚で興奮ってあんましない、そう、なんか、うん、見られてることがすらも気になっちゃ う, なっちゃう、あそれわかる、なんか今自分臭いかってどうするって思っちゃうから、ね、そうそうそう、うん、どっちかっていうと自分が、うんうん、こんな感じだろみたいなのとか、うん、いろんな余計なことを考えちゃうから、うん、って言ったらリリーさんが、うん、じゃあなんか蹴ればいいんですかみたいな、いなくなればいいんですか、そうそうそう、どうやっていなくなればいいんですかみたいなこと言い出して、それもめっちゃ面白くてさウイスキーのことをいろいろ言うおじさんって本当のおじさんに見えるのってなんでなんですかねなんですね、そしてワインのことを詳しく女性に喋るおじさんってなんか粋なおじさんに見られがちじゃないですか、あのワインがものすごく優遇されてる気がするんですよ、なんかあとねワインとかシャンパン好きな人って競馬も好きなんですよあのね馬とブドウのせいにできるんですよね、こうウイスキーって言い訳が聞かないですよ、麦は毎年大体同じ麦ですから、でもほらブドウとか馬のせいにするっていうことがやっぱ一つなんかこう飲みの中のね責任の所在を持たないっていう、もうウイスキーは明快にもうね、あの時蒸留機変えたなとか、マッシュタン入れ替えたな、あのブレンダーいなくなったなって、もう明快に人じゃないですか。だからやっぱ男の人ってやっぱその人に惚れる習性があるじゃないですか。だからなんかこうね、ウイスキーとか楽器とかね、必要以上に集めたがるっていう。私もさ、YouTube とかやりたいなって思って。え？なんだよ。そうだったらなっちゃんも出て。え、絶対出る。なんで聞くの？私、うん、最近、うん、コラムを読んでるんですけど、めちゃめちゃ面白くて、こんな経験してる人いるのみたいな、嬉しい、でなんか今までもすごい経験してるなっていうね、すごいフランスに住んでたりとか、そのコラムは自分の体験した大話とかやってしまった話とかやらかしちゃった話とかしてるから、そうコラム最近書いてるんで、月に2回バビーの今日も大丈夫ぜひ見てください、貼っときますね、あ、マジで貼っときます、ありがとう、あります、見てくださいまたこっちにも出てね、あ、出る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 、だから、遊ぶ YouTube もうほんとそんな感じでやるのが、うん、一番ですよ、ね、こっちが楽しんでる方が多分皆さんも楽しい、ね、そうだよね、そうじゃあね今日はバビさんとコラボでした。ぜひね、あとスナラジもね見てほしいんで、スナラジも貼っとくんで、ぜひよかったら皆さん見てください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。やっぱすごくない？こんなこと逆になんか宝くじ当たる。宝くじ当たるね。当たるよね。うん、ミラクルぐらい オムライスのお弁当もストーンって鳥の糞が落ちました。それが言いたかっただけです。はい。はい、ごめんなさいね。はい、はい、じゃあまたバイバーイ。バビさんありがとう。皆さんこんにちは、斉藤です。なんと私は今台湾に来ています。いや、なんと私もファースト写真集が出るからです。私の目標だった写真集を、今回出すことになりました。それで今日は今回台湾に来ております。皆さんに楽しんでもらえるような素敵な写真集になるように頑張りますので、皆さんぜひ楽しみにしていてください。実感がないというか、
雪の影響でまだみんなご自宅に届いてなかったりとか本屋さんに置かれてなかったりとかもういろいろあったのでちょっとなんていうんですかね、まだ実感が湧いてないというか早く皆さんに届けたいなっていう気持ちが今は一番あります。でも嬉しいです。ロケは広島県の尾道とあと私の生まれ故郷の愛媛県に行かせていただきます。どうも大場美奈です。この度大場美奈 YouTube を始めます。 YouTube を始めようと思ったきっかけはですね思い出を残したいなと思いまして、こう楽しい思い出だったりを何度も見返したいなみたいな、アルバムを作りたいなみたいな、そんな気持ちでちょっと YouTube のチャンネルを作ることにしました。編集だったり撮影だったりとか全くやったことがないのでどんな感じになるかわからないんですけど、まあ楽しいアルバムを作るみたいな感じでゆるく楽しく YouTube を更新していけたらいいなと思っておりますので、ぜひゆるく楽しんでもらえたらいいなと思っております。というわけでこれからどうぞよろしくお願いします。では更新楽しみに。バイバーイ。そうですね、私去年成人式だったので今年もまたこうやって可愛いお着物が着れてすごく嬉しいです。私ラッキーカラーが白だって勝手に思っているのですごく偶然だったんですけど嬉しかったです。お母さんがちっちゃい時からあなたのラッキーカラーは白だよって言われてて、あ、そうなんだって今日まで信じてます。これからも信じてます。でも芸能界に入るきっかけだったオーディションの最終日、あ、最終日だけじゃないな、オーディションずっと白着てました。アイドル日本をご覧の皆さんこんにちは、浅川奈々です。私はただいま DVD の撮影でグアムに来ております。いやグアムのロケが実はこう見えて人生初だったんですけれども、もうすごくなんだろう、お天気になかなか恵まれなかったりもしたんですけど、でも私が外に出ると晴れてくれるっていう本当ありがたい天候だったので雨に降られることなく楽しく撮影させていただきました。ファーストの DVD と同じチームでやらせていただいているので、もう本当に心を許したスタッフの皆様と一緒にお仕事ができていて楽しいなっていう風に思ってるんですけど、なんか私の感覚的には遊んでたら撮影が終わってたっていう感じなので、本当に今回の DVD は本当多分いつも以上に素の私がたくさん見れるんじゃないかなと思っておりますので、皆さんぜひ楽しみにしていてください。以上、浅川奈々でした。グアムからお届けしました。バイバーイ。台本読んでなんか字だけじゃめっちゃ難しいなって思ったので、絵に描いてみたり相関図を自分で作っていろいろ考えると、なんか本当になんか世界にはいろんな偶然が同時に起こってるっていうのもそうだし、伝えたいと思った時に言葉がバーッと出てこないっていうことも、なんかそういう複雑な過程を超えてなんか誰か何かを愛するってことにつながるんだなっていう、なんか意外と単純な答えにたどり着く話なのかなって思って、茜はなんかすごい謎な人だなって、すごいテンションが高いわけでもないし謎な人だなって思ったんですけど、イメージとしてはなんか昔からすごい大人びているというか背伸びをしていて、だからこそなんか今自分が背伸びをしていることになんか気づいてないのかな、癖になってるのかなっていうような人なのかなとか、でもこう自分の似てる部分があったりとか共通する部分っていうのを探しながらこれからもっとイメージを膨らませていきたいなって思ってます。まずは私を主演にさせていただいてありがとうございます。で、まだ舞台3回目なので全然未熟なんですけど、なんか正直主演っていうことにプレッシャーとかもあるんですけど、それすらも楽しめるように周りの結構実力派の俳優さん女優さん方に助けていただきながら、なんか田中誠としての成長を
見ていただける場でもあるのかなと思っております。なので、田中誠の赤ちゃんが最高だったって言ってもらえるように頑張ります。よろしくお願いします。コンセプトは本当にもうタイトル通りそのまんまの私を代表していて、なんか NME 卒業して女優さんになって女優さんらしくあらなきゃみたいな、いつまでもアイドル気分でいちゃいけないっていうのを思いすぎて、なんかツイッターとかも更新ができなかったんです。自撮り載せるのもなんかちょっとアイドルっぽいかなってなったりして、そういうなんかずっといろんなそういうことにとらわれすぎていて、もっとなんかそのままの私がいいんじゃないかなってなって、ファンの方もきっとそれを望んでくださってると思うし、その私を大事にしようと思ってこのタイトルにして、中身の本当にそのままの私がたくさんです。はい、皆さんこんにちは、後藤かおるです。この度5月の24日から5月の29日までエリスにて写真展を行います。入場料無料ですので、お時間のある方はぜひご覧ください。もし今回ので盛り上がっていただけたら、なんかいろんなところにね、あ、なんか盛り上がってきたっていう言わせれば、ボリューム2できるとかするんじゃないかなっていう意味を込めてボリューム1と書かせていただきました。なのでもし、来てもいいよとかおいでとか言ってくださったところが、なんかどんなところでも作品を持ってやっていきたいと思いますので、とにかくたくさん作品はもちろん買うことができます。作品を持ってやってください。決めまして、5月24日から5月26日に恵比寿の広重ギャラリーというところがあります。写真展アッガールかどうか、ぜひ皆さんよろしくお願いいたします。待ってるね、バイバイ。お気に入りのページが あった、はい、ありました。じゃあ、はい、あ急に水着なんですけどあのこの木に登ってる私のこの、 あの白ビン着ビキニというんですか、こちらの写真が一番私の中で好きですね。あの実際に私木に登ってこう、あのアニメでも演じたあの獣フレンズのサーバルをこうちょっとあの感じさせるような写真をあの撮りたくって、こういう感じで私も実際に木に登ってみました。水着で木に登ってるんですね。そうなんですよ、斬新ですよね私もちょっと思いました、今見て客観的にそうなんです。結構ね、スノーちょっと怖がってる私の顔がねそう感じられるんじゃないかなと思います。これがお気に入りです。私のでした。今年1年は受験生ということで受験勉強と、あとまた芸能活動を始めたので、結構慌ただしかったのかなって思っています。これからもっと芸能活動積極的にできたらなと思っています。アイドル日本をご覧の皆さん、こんにちは、安藤さくらです。私は今撮影でグアムに来ています。すごい鶏の声多分後ろにいるのかな。さっきからコケコッコってすごいんですよ。さあ今回はですね、泡風呂、人生初の泡風呂を体験しました。人生初の泡風呂がこんなね、ここかな、ここでやったんですけど、すごいロケーション、もうお家じゃできないですよ、こんな素敵な泡風呂あとは水鉄砲で遊んだり水風船で遊んだり、結構大はしゃぎした内容かなと思います。 DVD の方ぜひよろしくお願いします。以上、安藤さくらでした。
バイバイ。皆さん、はじめまして、長谷川かすみです。この度私、YouTube チャンネルを始めることにしました。イエイ！イエイイエイイエイ！メインはメイクの動画をアップしていきたいなと思ってます。いろんなねコスメの新作とかプチプラコスメでこれがおすすめだよとかなんかそういうのをね私も一緒に学びながら皆さんと一緒に共有していけたらいいなと思っております。でまあメイクだけではなくいろんなところにもね整理術とかさご飯とかさ、まあ、お菓子作ったりもたまにするからそういうのとかも上げて順に上げていけるたらいいなと思っております。ぜひこれからも楽しみにしていてください。この動画を見てくださってありがとうございます。よければチャンネル登録をお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。自分にしかできないものを作りたいというか自分にしか自分だからこそできることもあるだろうしオリジナリティも含めて、やっぱり自分にしか作れないものを作りたいじゃないですか。そう考えた時に例えば今の日本映画、まあ、世界の映画も含めてものすごくテンポを速くカットを刻んでスピード感を出してお客さんを飽きさせないようにいろんなこう話もうねらせて飽きさせないっていうことが今の映画のなくてはならないベースにあると思うんですけどそこから抗いたかったんですよ。Sending you a rose straight from my heart.
Sending you a rose straight from my heart.
times I try to tell you just how I feel, but the words don't come out right. Oh, I'm sending you straight from my heart, my love. Ooh, I'm sending.
修学旅行の時のような枕投げ、枕争奪戦をしたりとか楽しくてセクシーなショットがたくさんあるのでぜひ楽しみにお待ちください。終わりました。終わりました。イエーイ、はい、私たち3人でケーキ使ってね、かわいいケーキを、かわいいかわいい、ね、撮影をしました。なんかあざといことしてましたね。結構あざといことしてましたね。ぜひね、紙面でね、チェックしてもらえたら嬉しいなと思います、はい、かわいい聖書と楽しんでください。頑張ります。頑張ります。これからもこれからもこれからも頑張ります。頑張ります。頑張ります。Laughter in the air, playing games. That's the way it used to be. But since you've been away from me, 神室で私たちは撮影させていただきました。ありがとうございます。お疲れ様です。神室なんてあるんですこんなリアルな神室で撮影する機会も二度とないですか、ね、ないと思います。多分使ってるところですね。ね、なんかバルーン使って、うん、どうでした？あのラムさんとツーショット撮影初めてだったんですけど、確かに初めてでラムさんの頭がここにずっとある状況ってなんかすごいなって思って。私もツインでこう腕枕するの初めてだったんです確かにちょっといろいろね、はい、新鮮だったんですけど、ぜひ、うん、して、はい、皆さん楽しんでください。楽しんでください。ありがとうございました。ありがとうございます。
泊まる姉妹です。撮影終わりました。今日はあの編集長のデスクでなんと撮影しました。いかがでしたか？ちょっとなんかドキドキしました。編集長の机ということで、はい、皆さん見てね。見てね。バイバーイ。スーパー35周年。 Since you've beenFrom me, baby, I can't get you off my mind. So I'm sending you, a rose straight from my heart, my love. Ooh, I'm sending.
just the beginning para sa magkapatid. Ibig sabihin kaya mo, dapat gamitin natin ang mga to? Game! Ultraman Rosso! Flame! Ultraman Blue! Aqua! Paparating na ang tagapagtanggol ng Earth. Ultraman RB this September 17 sa GTV Kitty Authority. 今夜もこの部屋には PR をしたいグラビアアイドルさんがやってきます。アイスナ恒例ダービーゲームに挑戦して多くの PR タイムをゲットしてください。今夜訪れたアイドルは元気はつらつ 100% 天然素材娘加藤さやか。関西地区の皆様はじめまして、加藤さやかです。私はギャンブル系にはめっぽう弱いんですが、今日は自分の PR のために一着目指して頑張ります。では加藤様、第一レース目どのコースになさいますか？ありがとうございます。まあ様子見ということで A コースで。かしこまりました。では A コースなので今日はこれで我慢してね、あんまりジロジロ見ないでと言いながらカメラに向かっておっぱいをむぎゅ。10秒すれば馬を1頭選ぶことができます。それではやっていただきましょう。加藤さやかのおっぱいむぎゅ、どうぞ。あんまり大きいのばっかでも飽きちゃうでしょ。私おっぱいちっちゃいけど頑張るから見てね。むぎゅ。メニュークリアということで、お馬さんを1頭選んでいただきます。決めた。一番人気でリズムが上がってテンションの高そうな12番のワンダージェットにします。あーダメでした。残念、 PR タイムゲットならず。残念でしたね。では加藤様、続いてのレースどのコースになさいますか？今1頭で結構きつかったので3頭が選べる C コースでお願いします。かしこまりました。では C コースなのでカメラに向かって C 文字でアイスナとかけたら馬を3頭選ぶことができます。それではやっていただきましょう。さやかちゃんのセクシー尻文字。私のチャームポイントはくびれなのでよくよく見ててください。一文字目ね。いすな終わり。メニュークリア。お馬さんを3頭選んでいただきます。PR タイム10秒ゲット。第3レース D でお願いします。かしこまりました。では D コースなので腕立て伏せ5回しながら私の勝負下着を発表すれば馬を4頭選ぶことができます。それではやっていただきましょう。さやかちゃんの勝負下着は何？私の勝負下着、告白します。妄想してください。赤字でその赤いところに小さい白のドットがいっぱいあって、真ん中に可愛いリボンがあって、あ、フロントホックです。あとは下のパンツがなんとスケスケです。妄想できました。メニュークリア。お馬さんを4頭選んでいただきます。10番よ、選んでた。選んでました。すごい。私見事に予想的中。 PR タイム10秒ゲット。それでは PR タイム。加藤さやかです。テレビやグラビアなどのお仕事をさせていただいています。そして私、加藤さやかのセルフプロデュース写真集第2弾が発売することになりました。この写真集は全部私が決めて考えてやっているので、
素の私が丸々見えちゃうと思います。詳しくはブログに書いてありますので、ぜひチェックしてください。お願いします。ではアイスナ3、また来週。 When I close my eyes all I see are visions of you, visions of you. Laughter in the air, playing games. That's the way it used to be. But since you've been away from me, baby, I can't get you off my mind. UNC, for Singing Brothers, he deserves it.